フランスの車だらけですね。そう言われてみると。あ、全然ピンとこない。触れてるやん。うん。フランスの車だらけっていう。これもフランス、これもフランス。フランス、スイスだけどフランスの車が。ほとんどここなんでフランスの車ばっかりです。だからまあほら。こっちにあるんですか、スキーが。もう一つよく見えるのは、はい、あの山の中心に、はい、高い山の中心に、はい、にほら、まっすぐにあの、あ、今見ました、見ました、はい、あそこもあのスキーのゲレンデになってるんですよ。あ、なるほど。じゃあ冬は よく雪が降るってことですか。雪はものすごく降ります。あ、雪ものすごく降るんですか。降ります、ものすごく降ります。あ、それで夏しか工事ができないという、そうことですね。おっしゃってる意味がよくわかりました。ただそうですね、こんな小さい町に4つも、はい、まあ、スイスで11番目の人口の町っておっしゃってましたけど、はい、まあ、それでも4万人、ね、ぐらいらしいんで、そこにスキーゲレンデが4つもあるってことは、まあ、いかにスイス人がスキー好きかっていう、ね、あと上手なんでしょうね、おそらく皆さん。そうね、やっぱり小さい時から、あ、親に連れられていくし。ああ、なるほど。いいね、スイスみんなスキーうまいらしいで、みんなではないかもしれんけど多くのスイス人がスキーが上手で、まあ、冬の時期になって、まあ、今はい、まあ、ノルディックスキーと、はい、あとラケットをつけて歩く、山の中を歩くスキーのスポーツっていうな、これが今非常にポピュラーになってるんですよ。だから僕なんかも、例えば僕の家から、はい、足にラケットくっつけてこの山まで登って、あ、これから行く農家まで、はい、あ、雪の中、森の中を歩き、まあ、歩き回る、こういう、はい、そういうピストがものすごく準備されるんですよ、冬になると。あ、まあ、そういう点では確かに整っていますよね、はい、あ、歩く人のため の、 そういうピストっていうかな、ゴンドラっていうか、歩く、あ、ワンダーウェグとかなんか、ね、そうそうそう、そんな形で散策路とか、雪を行く、はい、スノースクーターでちゃんと雪を道路にみたいに準備してあげるとか、はい、整備がちゃんとできてるってことですよね、はい、そして下に見えるのが、ラショットの飛行場です。ああ、ここからヨーロッパの小さな町には、はい、ここから飛行機で出かけることができます。いわゆる国内便的な、国内便じゃなくて、はい、例えばスペインだとか、イタリアだとか、イタリアも、はい、コルシカ島だとか、いいですね、コルシカ、クロアチアにも飛行機がここから出ています。いいですね、飛行場もあったら。そうね、いろいろヨーロッパ各国も行きやすい、うん、だいぶ登ってきましたね。これがヘリポート、あ、飛行場か、飛行場ですね、飛行場です。あ、なんかちょっとこうコルビジェっぽくなってきましたねちょっと違うかな、なんだろう、うん、まあ、日本で有名なコルビュジエの建物は上野 の、 はい、西洋博物美術館、はいはい、ああそうなんですか、これがコルビュジエが建てた建物として有名なんです。1950何年かに作られた。お、1950何年ですか、はい、ただこれから今のそのメゾンブランシュというか、何の白亜の天皇が知っていいと思うけども、はい、それが彼が、まあ、建築家の勉強終わって、はい、一本立ちして初めて彼一人で作った
物がで、はい、それが1912年に作られてる建物が今そっくりそのまま使えるんですよ。おお、使える、はい、すごい。だからそれがまあ非常に今の夢を馳せる、馳せるな、はい、はい、1912年だから100年以上前ですね。そうです、もう106年前になるんですか。白亜の殿堂、はい、これから、はい、に今あと1分か2分、全部白亜の殿堂に見えますけどね、いい建物だからここら辺の建物全部すごい。シュトゥットガルトっていうところにもあのドイツのシュトゥットガルト、はい、あのポルシェとかの、はい、ポルシェとかメルセデスの本社があるところなんですけど、はい、そこにもコルビジェが計画した団地ですかね。はい、あります。あ、はい、そこも行きま、そこは行きましたね。あ、そう、はい、あ、もういらずに出ちゃう、うん、あ、シュトゥットガル、はい、で、セラパクトモンドで、コフジプリウス、プリウスの新型ですね。この建物の上にあるのが、あ、これがね、そうなんですけど、白亜の殿堂、見えないな、お、ちょっと屋根が見えた、あ、これか、これに今から行きます。お、来た来た、白亜の殿堂、あ、本当白いですね、はい、っていうだけあって、お、結構お客さんが、わ、すごいな、めっちゃいいとこにありますね。これがコルビジェが作って、はい、しかも今でも使われているという1912年の、はい、コルビジェが初めて独り立ちした時の建物らしいです。落ちるように、あ、へ、ただあの彼のアイデアとしてあの先生に受け入れられたのが、はい、この壁にあの、はい、ほら松の木 の、 あの、はいはいはい、はい、模様がね、模様が入ってる、はい、これがあのコルビジェのアイディアとして、あ、なるほどなるほど、取り入れられてる建物です。あ、ちょっと遊びがあるというか、そうです ね、 ね、楽しいですよね、はい、ああいうの見れた ら、 だら結構コルビジェさんってあの建物になんていうか面白みを追加したというか、ね、様式美だけじゃなくて、はい、なんか楽しさというかね、さっきのトカゲのあれもそうでしたけど、うん、ドアノブっていうんですかね、さあ、というわけでね、はい、ラショード本駅戻ってきました、沼倉さん夫妻と今お別れをしまして、これからウェンゲに帰ります。まあ、これにてですね、ラショード本動画終了いたします。数回にわたるシリーズでしたが、皆さん最後までご視聴いただきありがとうございました。これが皆さんのスイス理解に一つでも役立てば私としては幸いです。それでは次回の動画でさよならです。良い一日を、そして良いラショドホンライフを。おっしゃ、行こうか。もう、あと8分で電車出発しますので、ちょっとチケット買います。